シンデレラガールズ劇場ゆきお姉ちゃん野球教えてもちろんそうそうナイスピーところで男子相手に投げるのえっと男子は男子だけどいいね男子相手でもやるからにはガツンと倒しちゃおうわかる プロ野球、サンフラワーズ対キャッツ3戦目本日始球式を務めるのは人気小学生アイドルの龍崎薫ちゃん9歳堂々としたフォームから投げましたストレイクノーバンドでしっかりミットに入りましたねこれにはキャッツ森野も脱帽です龍崎薫ちゃん、ナイスピッチングでした 同じアイドルの姫川由紀お姉ちゃんに「やるからにはガツンと倒しちゃえ!」って投げ方を教わりましたキャッツファンなのにたしちゃえ